受験勉強をする上でその自分にとっての強い味方というか本当に心強かったです。迷いがない状態でコンスタントにずっと勉強できるようになりましたね。見れなくて全然でこう覗きながらチラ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 探してて自分の受験番号があった時にああ番号が載っている、え合格してる、受かった。家族に連絡した時にはあよかったねって頑張ったねってすごい言ってくれました。お母さんは泣いてくれてお父さんはなんか驚きで声が出ないみたいな感じでしたね。頭ポンポンってやってくれました。字面以上の経験ができたっていうこと、これこそに価値があるって思ってるので慶田塾はいいです。自分で考えて勉強するようになりました。だ物事をよく自分で整理してからいろいろやるようになりました。まあ、その入る前はその自分の自己満足の、まあ、時間だけを気にしている勉強だったんですけれども、まあ、入った質といいますか自分がその今日終わった後に何ができるようになって何ができなかったのかのあぶり出しとかできるようになりました。もともと自分は勉強ができないっていう思い込みから入ってたんで、まあ、いざやってみれば、まあ、なんかそのやればやった分だけ伸びていくっていうことを実感したっていうか、入る前は基礎がおろそかだった部分もあって解ける解けないをすぐ自分で取捨選択してしまっていたんですが、入ってからは思考力というのが身についてどういうふうに解けるかどうやってやり方で解けるかっていうのを常に考えて問題と向き合うようになりました。入塾当初は学年順位も50位ぐらいだったんですが、入塾して半年ぐらい経った秋の頃には学内で1位を取ることができてました。勉強に関してのスケジュールの管理をしていただけたので、それに従うだけで自然と勉強ができるようになったのかなと思います。大手予備校の授業の総計コースというものだと最初からついていけないなと思って、で参考書を自分のペースで進めていける武田塾が僕の理にかなっているなと思い選択しました。40前後から最後は60前半ぐらいまではいったと思います。入る前は50代ばっかり取ってたんですけど、入ってからは65前後を割とコンスタントに取れるようになったなと思います。40ぐらい取ったのが全体的に60ぐらいまで上がりました。日本史は50後半から60後半まで上がりました。最初の方は もちろんいいなんですけど、最終的に A まで持っていけたのですごい安心材料になりました。偏差値40前半ぐらいから60ぐらいに上がりました。95止まりくらいだったんですけど、武田塾入ってからは620ちょいくらい取ることができました。最初は僕30くらいだったと思うんですよ、偏差値は。で最後の方65くらいまで上がったんじゃないですかね、偏差値は。入塾時は英語が偏差値50前後だったのが、卒業時には60前後まで上げることができました。3年生の途中まで結構ひどくて20点台とかも出したのが、最終的には数 2B が共通テストでは76点までいったので、それが一番嬉しかった。武田塾は一人一人に合った勉強とか今やるべきことっていうのを一緒に考えてくれるので、少ない限られた時間でもやるべきことだけをやって合格に向かってまっすぐ進んでいけるんじゃないかなと思うので、武田塾はおすすめだと。スケジュールが一般的な予備校だと合わなかったりとか、あとは授業を受けるっていうのが合わない人にとっては最高の塾だと思うんですね。仕事をしながら仮面浪人をしながら、受験したいっていう方にとっては武田塾がおすすめだと思います。医学部受験っていうと結構レベルの高い問題を解けるようにしなきゃとかいうふうに思うかもしれないんですけど、やっぱり基礎を徹底することが一番大事なので、武田塾は基礎の徹底だとか優先順位の決め方を細かく教えてくれるので、武田塾を信じて頑張ってほしいなっていうふうに思います。参考書を一冊に完璧する指導もしてくれるので成績はすごい伸びると思います。また完璧に自分のスケジュールを管理してくれるので、自分に甘い人とかは特にいいかなと思います。自分は基礎的なことはできるというふうに思い込んでいる人って意外と多いと思うんですが、基礎的なことからやってみると意外と抜けがあったりするので、武田塾のルートを着実にやっていくという方法は、難関大学を目指す人にはすごくおすすめだなというふうに思います。計画をしっかり作ってゴールを見据えて、先生たちが親身になって話を聞いてくださったりとか、勉強というよりは勉強をどうやるか
なんか勉強習慣をどうつけるかとか、自学自習の時間、自分の時間が取れるっていう点では、まあ、映像授業とかよりも、まあ、1週間に1回なので、やっぱ宿題を一方的に決めないでこう話し合って決めたんで、やっぱ自分にも自分が決めたことだからっていう責任も生まれて、やればできるんだって力っていうのがついたなって思います。現役の時は闇雲にとりあえずやるって感じだったんですけど、自分である程度道筋は見えてるけど、どれを選んでいいか分からへんとか、自学自習っていうのが一番すごい、まあ、勉強の効率はいいのかなってすごい思ってて、仮面浪人だったので時間の使い方っていうのが大事で、その分自主学習が主体の武田塾の勉強法はやっぱり仮面浪人をするにあたって合ってたなと思います。先生方もとても優しくて、何から何まで全てサポートしてくれたので、自分の成績が伸びたのもやはり武田塾のおかげかなってすごい身に染みて思ってます。